今日の相場もひでえ。公式員は詐欺をやってるだろ。ボール負けだ。ったく誰が儲けてるんだ。こりゃ頼むよ、ジョーちゃん。すごい。つまんない。ゆうちゃん、振り付けが難しすぎます。ステージがやばいの。僕に見とれちゃった。テンポアップ。